タスリナ湖は、カナダ、ノースウェストン州にある湖。ノースウェストン州で15番目に大きく、標高は269メートル、平均水深は1メートルしかない。面積は573.4平方キロメートル。マッケンジー川支流の柿沢川が、西から流入し、北から流出している。1953年から、ウォールアイの商業漁獲が行われてきたが、 1960年代から1990年代に漁獲量が悪化し、2000年からは行われていない。ノースウェストテリトリーフィッシング、ノースウェストテリトリー、カナダフラインフィッシングトリップスアーカイブド2010年11月20日、アットザウェイバックマシン、ABC、タスリーナレーク、ワールドレークスデータベース、エリックアーカイブド2011年9月2日、 アット・ザ・ウェイ・バック・マシンザ・トラス・オブ・カナダ・レイクスハット・ノース・ウェスト・テリトリー・フィッシングノース・ウェスト・テリトリーカナダ・フライン・フィッシング・トリップス・アーカイブド2010年11月20日アット・ザ・ウェイ・バック・マシンカナディアン・サイエンス・アドバイザリー・セクレタリア・ートクシーズありがとうございます